皆さんおはようございます。立山に新しい風を皆さんと起こしたいと活動しております、室渥美でございます。今日立山には冷たいとても強い風が吹いておりますが、今日で日曜街頭演説217回目になります。今日は議員とか政治家に必要な必要不可欠な資質ということでお話ししたいと思います。先週はどういう人が議員に向いてるかというお話をしたんですが、まあ、その中で大事なことを話し忘れちゃったなっていうのもありますし、ここのところ議員報酬とか議員の定数とか、まあ、そういったことを連続してお話ししておりまして、議員とか議会とか政治とか、まあ、そのことについてもっともっと皆さんに知ってほしいということでしつこくお話をしております。政治の役割というのは、まあ、国レベル、県レベル、市レベルでもいろいろ違ってくるんですが、社会を動かすために、統治するために、まあ、いろいろ必要なことを調整していったりとか、まあ、そういったことで皆さんが気持ちよく暮らせるように、まあ、そういった幸せに暮らせるように、そういうことを皆さんの代表としてやる、そんな役割がございます。そして私が市議として2期やっていた中で感じたことは、税金、皆さんから集める税金をどうやって、うまく使っていくか、まあ、それによってできるだけ幸せな人が増える、まあ、そんなことを考えることが重要かなと思ってきました。税金というのは、再分配機能というのがございまして、たくさんお金で裕福な方からたくさん税金をいただいて、そして困っている方になるべく多く配分することで、いろんな人が公平に、なるべく公平に幸せになれるように、まあ、そんなことを考えることが必要になってきます。また税金というのは、例えば誰にとっても必要だけれども、特定の人がお金を出すことがなかなか難しい、例えば学校の教育の問題とか道路を作っていくとか、まあ、そういった必要不可欠なことをみんなで助け合いながらやっていきましょう、まあ、そんな仕組みになっています。まあ、そういうことを考えるとすごく大事なことが、弱者に目を向けるということではないかなと思っております。困っている方にこそ、耳を傾けて、それが解決するようにということを配慮するのが政治家にとっても大事な役割になります。どうしても社会の仕組みを作る上では、多数の人たちが便利に暮らせるように平均的にはそういうふうに決めざるを得ないので、そこに漏れてしまう少数の方、あるいは弱者の人たちが当然いて、その犠牲の上に成り立っていることもありますので、そういった、多数から漏れてしまう弱者とか少数の方にこそ目を向けるのが政治の大事な役割で、多様性が大事というのもそういうところにあると思っています。ところが、私が議員として議会にいた時に感じたことは、むしろその議員たちが長いものに巻かれろ的な人がとても多いなということです。この某州に来て長いものに巻かれろってたくさんの方に言われて、それは本当に私の嫌いな言葉なんですけれど、長いものに巻かれろということは、まあ、権力にすり寄るとか、強い人には従っといた方がいい、まあ、一般の市民の方がそういうふうに考えざるを得ないのは仕方ないこともあるかもしれないんですけど、政治家がそれをやっちゃいけないんじゃないかなと思っています。むしろ強きをくじき、弱きを助けるという精神、私はこういった信念で動いているんですけれど、弱い人にこそ寄り添う、そういうことがむしろ政治家には必要です。
ですが、皆さんもご存知の通り、議会でですね、会派とか、派閥とか、皆さん組みたがりますよね。組んで力、数の力でいろんなものを言おうとしている。もちろん数の力、多数決なので数の力が必要な場面もございます。でも政治というのは皆さん是々非々で判断しようとよく言うんです。是々非々というのは正しいことには従うし、間違っていることには反対する。そこに市場を挟まないというか、誰が発言しようが、誰が提案者であろうか、そんなことは関係なく、いいものはいい、悪いものは悪い。だから市長派とか反市長派とかそういうことは存在しなくて、いいことには賛成する、悪いことには反対する、まあ、そういう立場を本当に皆さんが貫くのであれば、徒党を組む必要なんて一切ないんですね。まあ、私はそう思って一人会派でもやってきましたが、まあ、市民の皆さんも会派とかそういった多数に入っていた方がいいよっていう方もたくさんいらっしゃるんですが、まあ、そういう考えでは政治は良くならないし、そう、ひいては皆さんの市民の生活も良くならないと私はとっても感じています。政治こそ弱い者を助けていく姿勢がないと、まあ、いじめにもつながったり、そういったことも実際起こったりしています。そういうことを変えていきたいなと思って、私は今政治の世界からは離れておりますが、弱者として障害者と言われる方々の支援をする事業を立ち上げて、同じような考え方で生きているつもりです。なので、こういった弱い人、あるいはいろんな弱者とか少数の人とか、そういったところに目配りができるのが議員として好ましい、そういう姿勢が不可欠だということを市民の皆さんも知っていただいて、そういう目で皆さんが選んでいる議員とか政治家の方々を見るようにされたらどうかな。その方が優しい、みんなに優しい社会が実現すると考えております。今日は、前回前々回に引き続きまして、議員のお話、議員政治家に必要不可欠な資質ということで、お話しさせていただきました。年末で、かなり寒くなってきておりますが、皆さん、体に気をつけてまたお過ごしいただきまして、来週もお会いしたいと思います。ご清聴ありがとうございました。